今回は塩の干満。塩の干満は月や太陽の引力で起きるわけではない。宇宙は微小重力、無引力の空間だから、その空間を経由して月の引力が地球に働くことはない。では塩の干満の理由は何か。3つほど考えられる。1つには、地球には平均して1気圧の大気の圧力が加わっている。この海水上空の気圧の変化によって塩の干満は起きている。実際満潮に台風が重なると大騒ぎになる。満潮で水位が高いところに台風の低気圧で海水が持ち上げられる。また竜巻が起きると海水を天高く巻き上げる。それは竜巻の中心が異常な低気圧となるからである。第二に、満潮の都度付近の陸地も上昇している。地球潮汐というが、海底であればもっと隆起して海水を押し上げている可能性がある。これも満潮の理由として考えられる。第三に、海水は肺磁性体であるために、外部から磁力が働くと海水は浮き上がる。磁気アルキメデス効果で示された現象だが、これこそ満潮の原因と思われる。水は電導体だから、海底に電位差があれば電流が流れる。それがコイル状であれば、中に棒磁石があるかのように磁力が発生する。これが半磁性体である海水を持ち上げて満潮となる。一方、電流から離れたところは干潮となる。この仮説には検証が必要だが、月や太陽の引力が地球に働くことは 100% ない。あくまで地球独自の動きで、月の運行に合わせて潮の干満が起きている。和根塾提供。